どうもこんにちは、ゆうじです。今日ですね、今日から仕事が2連休なんで、今日キャンプに来たんですよ。この場所はキャンプ場じゃないんですけど、自分の実家の家からちょっと近いんで、ちょっと来てみました。場所はこういった砂防ダムというか堰堤というか、ちょっとしたそこが開けてるんで、前からちょっと気になってたんで、今日はちょっとここでやってみようと思います。キャンプ場でも良かったんですけど、キャンプ場はゴールデンウィーク中なんで、人が多いと、ゆっくりもできるんだろうなと思って、ここで選んでみました。ちょっとした紹介なんですけど、今日こんな感じですよね。この B6 君今日ちょっと持ってきて、ここで焼き鳥焼いて居酒屋スタイルでやろうかなと思ってます。で夜はそこで焚き火しながらお酒も飲みつつで、寝るところはここですね。これドッペルギャンガーの本当ソロテントなんですよ、一人用の。通称自分缶オケテントって呼んでるんですけど、ちょっとこういうところでやるには便利ですね。でちょっと設営にも結構時間かかって疲れたんで、とりあえずビール飲んでゆっくりしようと思います。本当はですね、今日ここの川を使ってルアーのキャスト練習しようかと思っとったんですよ。だけどちょっと荷物が多すぎてからちょっと今日はやめましたよね。ここなら根がかりとかしても全然取りに行けるんで、いいなと思ったんですけど、ちょっと荷物が多すぎるんで、しかも山道っていうほどでもないですけど、ちょっと歩いてくるんで、もう極力荷物減らし方んで今日はやめましたね。また次回ちょっとここに来てやろうと思います。ただこの場所ですね、毎回私子供連れて夏に遊びに来るんですよ。もう本当浅くて、奥の方がちょっと深いぐらいで、本当手前浅いんですよ。この辺はもう全然浅くて、よくその辺で野球とかするんですよ、子供と。で多分また夏もここで水遊び動画でも撮ると思うんですけど、とりあえずその時にルアーのキャスト練習ですかね、やってみようかなと思ってます。これタラの芽なんですよ。で一番上の芽が食べれそうなんですけど、さすがに手が届かないんでちょっと無理です。で2番目3番目と、生えてはいるんですけど、やっぱここもちょっと踏み台がないと無理ですね。この低いやつ、昨日ここちょっと様子見に来た時に芽を1つ2つ取って帰ったんで、もう今取れないんですよ。でも今思えば昨日取るんじゃなくて今日取ればよかったかな。今日取って天ぷらにして食べたらよかったかなと思いますね。でこれら虎杖なんですよ。ちょっともう成長してるんで、食べるにはちょっともう硬いかなっていう感じです。こいつら生でも食べれるんで、もうちょっと来年はもうちょっと早く来て、こいつらタラの芽の天ぷらと虎杖のおひたしなんか作って食べれたら、ちょっといいんじゃないかなと思ってます。
とりあえず夕食の1品目が完成ですね。ベーコンとじゃがいもと卵の巣ごもり卵ですかね。ちょっと初めて作ったにしては良かったと思います。本当はここにパセリ入れればいいんでしょうけど、ちょっともう買えなかったんで仕方ないですね。あと本当はスープを先に作ってこれを作ろうと思ったんですけど、スープの元になるコンソメスープを忘れてしまって、ちょっと今日はスープ諦めます。気づいた時にはもう手遅れですね。仕方ないんでこれとお酒を飲みながら食べて、その後こっちの B6 君で焼き鳥作っていこうと思います。
現在6時半を回ったんで、焼き鳥を作ろうと思います。ちょっとこの B6 君を使うのが初めてなんで、ちょっと使い勝手がいまいちなんですけど、うまく食べればいいかなと思ってます。本当はですね B6 君より A4 君の方が欲しかったんですけど、ちょっとコンパクトなのがいいかなっていうので B6 君買ったんですけど、ちょっと思ったより小さかったですよね。焼き鳥なんで日本酒かなと思って、今日来る時にスーパーによって、月桂冠の瓶を熱燗にして飲みたいなと思って買ってきたんですけど、シェラカップを乗せよう思うとったんですけど、乗せるスペースがないですねこれ。ちょっといい感じにできたらと思います。今日焼き鳥の他にですね、サバのみりんも買ってきたんですけど、ちょっとこれ乗らないですね。焼くか焼かないかは別として、ちょっと半分に切れたら切って焼こうとは思うんですけど、やっぱり A4 君が欲しいですね。あとエリンギを焼くのと、アスパラガスとベーコン巻く、アスパラゲベーコンを作ろうかなと今のところは思ってます。でもお酒の酔いによってはやめますんで。
まあとりあえず日本酒いただきます。あー美味しい。やっぱ外で飲む酒は美味しいですね。まあここ来るまでに結構職場の同僚とか友達誘ったんですけど、まあ仕事の都合で来れなかったですよね。まあ、結構来たいっていう人多いんですよ、キャンプ興味持っとって。まあただなんか理由を聞くと、なんか襲われたら怖いとか人にですよね。最初動物に襲われるのって聞いたら、動物じゃないって人って、まあ、確かに動物より人の方が怖いんですけどね。まあキャンプも興味持ってる人は一回やってみたらいいですよ。やるまでは結構怖いなとかどうだろうとか不安に思うと思うんですけど、やると意外にできるんですよ、やっぱり。まあ、これ自分まだ2回目なんですけど、1回目、まあ、結構躊躇してから何日も何日も日程を延期してから、まあ、やっと行ったんですよ。まあその時の動画は撮ってないんですけど、まあ、これ2回目なんですよ。だけど1回やると、まあ、全然できるようになるんですよね、これは。ただ今回みたいにこんなキャンプ場じゃないところでやるのは、まあもう自己責任ですよね。特にここ園庭なんで、ちょっと雨が降ったら多分すぐ溢れてくると思うんですよ。まあその辺はもう自己責任でやってるんで、まあ真似はしないように。
撤収完了です。それでは気をつけて帰ろうと思います。